レスター様を。クソ。命の惜しくないやつ。俺の一撃を。レスター様。エルヴィン、お前がレスタまあいい。ほらまだか。もうしばらく。早い。癒しの力よ。カルザス騎兵団の姫の邪魔はさせん。うおこの谷で口これで終わりだ。そこだ。やるな。これ以上進ません。負けるわけにはいかん。たとえ命を負けるわけにはいかん。クソ。
なんだい、まだ手こず。漂流兵団。漂流兵団の、そう、私が。よし、もう一息だ。あんたがレオンの言ってた司令官かい？力がみなぎってくる。ここを抜か。
しまった。我が敵を撃て。世の中まだまだ知らない。飛行部隊は私に任せな。光沢兵。申し訳ありません。そうか。我々は敵の頼んだぞ。くたばりやがれ。癒しの力よ。あなたたちにラングリス。姫の邪魔はさせん。負けるわけにはいかん。これで終わりだ。勝つぞ。これで終わりだ。うわっ